ご乗車ありがとうございました。北陸線、七尾線、IR 石川鉄道。ご乗車ありがとうございます。終点金沢です。車内にお忘れ物などなさいませんようご注意ください。在来線お乗り換えのお客様、階段、エスカレーター降りられまして2階乗り換え改札口へお越しください。